今年の干支タツに家内安全を祈るうさぎ、一つ一つ手縫いで作った縁起が良いとされる何百もの細工を糸で吊るして飾る笠福は、江戸時代に北前船によって酒田へ伝えられたと言われています。酒田市の観光施設山王クラブでは毎年笠福の展示会が開かれ、今回で19年目を迎えました。今年の展示は今日から始まり、奈良県から送られてきた生地を使った新作の笠福2基など45基が展示されています。午前中にはオープニングセレモニーが行われ、地元の幼稚園児が笠福を見学しました。手作りだってよ。実は今ね、手作りで縫ったんだって。どれが好き？タイ、魚好き。キラキラしている。キノコがいっぱいある。楽しい。楽しい。何が好き？柿。あと、金運上昇のさ、金袋。ん？何？お金何好きよ。お金袋。お金袋好きなの？これ、金運上昇するんだよ。本当に一つ一つ全部 100% 手作りなんです。先輩の方から教えてもらって次の若い世代につなげていく。で、展示もずっとつながっていくような展示で、来年は20周年になりますので、20年に向かってこれからも頑張ってやっていきたいと思っています。笠福展は11月4日まで開かれています。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画はこちら。チャンネル登録はこちらからお願いします。そしてグッドボタンもお待ちしています。押してください。